夜中にいびきかきすぎて追い出されたことあるんだけど、もっと早くにこれに出会いたかった。これ寝てる間に首の角度を自然に整えてくれる特殊構造なんだけど、なんとモニター調査では 80% 以上の方がいびきが気になりにくくなったって回答したみたい。耳上のサポートが寝返りに合わせて動いて、仰向けでも横向きでも首周りの姿勢が整いやすい。さらに中身の繊維も超優秀で、出にくいし水洗いもできて清潔に使えるのもありがたい。しかもこれ日本の老舗工場が製造しているっていう安心感も抜群。いびきや朝のしんどさで悩んでる人は詳細をキャプションにまとめたのでチェックしてみて。